ょ、水温測る。よいしょ。今日ね、めっちゃウェーディングなんです。いいよ。寒い。水温、8度。8度ギリギリあるかな。よっしゃ。水入りたくないな。寒い、絶対。やだ。寒い。冷たい。無理。寒い。やばい。冷たかった。やばいぞ、これ。冷えちゃう。よいしょ。力振るか。よいしょ。隠れてないで出てきなさい。潰れた。そしてわりかし大きいじゃん。ごめん、大きいの。ごめんね、こっち来て。今日ね、ランディングネット持ってないの。ごめん。ちょっと、はい、リターン。だよね。冷たい。はい。釣れました。イワナちゃんがかっこいいね。ありがとうございます。よいしょ。釣れました。はい。イワナちゃんもバイバイ。ありがとう。もう一匹いないかな。いそうだよね。釣れた。よいしょ。ランニングネットがないんだよ。まごちゃま。ごめん。ランニングネットがないんです。もう、アホすぎる。ごめんよ。かわいい。綺麗だな。すごい、ヒレピンだ。すごい。綺麗だ。バイバイ。どこ行った？私の足の下にいるじゃない。帰りなして。帰り。いい隠れ場所があるじゃないか。よし。白っけ。隠れてないで。出てきなさい。取り組みちゃう。出てきなさい。
釣れないから毛針交換した。困った時のじゃん、石垣先生が作ったバーコードを吸ってるスケバリ。もうこれで釣れるね。これでいきます。よし。卵ちゃま釣れた。あ、よいしょ。ネット忘れたらあかんね。ごめんよ。よいしょしょ。はい、かわいい。ごめん、泥だらけになっちゃった。ちょっと尻尾切れてるね。かわいいなぁ。かわいいね。ちょっと、お家帰るか。はい、お家帰っていいよ。バイバイ。見るのは分かっているんだ。歩いてきなさい。出てきた。出てきたね。ごめん。今日ね、ネット持ってないの。ちょっと待って、手濡らしてくる。よいしょ。ヨナちゃんごめん。ヨナちゃんもごめん。ごめんよ。やっぱ先生の毛針釣れるじゃん。ごめん。バイバイだね。いける。バイバイ。先生の毛針釣れるね。よいしょ。ネット忘れるとこうなるんだね。よし。マナちゃまに会えた。重いそうだな。よいしょ。出てきなさい。もう先生の毛針だから100人力だよ。もう飛んでっちゃった。ごめん。山子ちゃま、すごい山子ちゃま、もう連発したよ。連発。先生の毛針すごいね。先生の毛針美味しそうか。かわいい。ごめんね、合わせが思いっきり引っこ抜いちゃったね。はい、バイバイ。すごい先生の毛針。全然釣れなかったのに。木に取られちゃったから、第2弾、石垣先生のバーコードステルス、このマクロクロスケ。マクロクロスケ。ここ良さそうだな。よし。ここいるぞ。きっと。なんか釣れてる。どこ？木か。目の前の木か。近い。ダメだ。なんかな。晴れちゃったかな。流れがあるから。ワンちゃん。来ないかな。近づきすぎちゃったかな。来た。ちっちゃい。めっちゃちっちゃい。
ワンちゃん食ったけどちっちゃかった。残念。やっぱ先生の毛針美味しそうなんかな。よしよし、めげない。ああ、よし、あ、どうかな。来た。はい。よいしょ。卵ちゃま。ああ、いいサイズ。いいサイズ。ごめん、ネットがね、今日忘れちゃったの、ごめん。ネット忘れちゃったの、ごめん。綺麗だね。水冷た。足冷たい。綺麗だ。すっごい。かわいいね、オレンジのヒレ。孫ちゃま。ごめん。帰るか。よし。帰ろっか。よいしょ。ありがとう。バイバイだ。またね。バイバイ。ここいいじゃん。よし。ここで本当にラストのラスト。奥へ打ち込みたい。よいしょ。手濡らす。ちょっと待って。ここ。待って。それが大きいじゃん。映ってる？ちょっと待って。池来てる。よいしょ。ちょっと待って。こことこうして見えちゃうかな。見えちゃう？逃げないで。ちょっと一緒に写真撮って。ごめん。ちょっとだけ一緒にいて。よいしょ、イワナちゃんも。イワナちゃんも釣れた。なんで京太も忘れちゃったんだろう。すごいね。これ毛針、先生のやつ美味しそうだった。これ食べちゃったね。これかわいいな。綺麗なイワナさん。はい。よし。そうだ。今日あれだ。あれ持ってきた。100均のやつ。よし。お部屋に帰るべ。出れるかい？はいよ。帰っていいよ。ごめんね。バイバイ。